バイクの楽しみ方が多彩になっています。目的は走るだけでなく、キャンプや動画写真撮影など様々。子育てが一段落した人たちに加えて、女性ライダーも目立ち始め、被災地の復興支援に一役買う動きも出てきました。熊本県南阿蘇村では去年11月、復興イベントのピースライドが開かれました。阿蘇最高、イエーイ。熊本では2016年の熊本地震の傷跡が残っています。ピースライドは阿蘇山をバックに参加者のバイクを撮影し、ウェブサイトに載せるシンプルな催しです。この日は厳しい冷え込みにもかかわらず、ライダーが次々と集まり、その数は2500台に上りました。運営に携わった熊本市の寺原自動車学校の片桐秀夫社長はこう話しています。地震が4月だったんですけど、あの7月にですね、とにかく復興ピースライドというのをやろうということで、開催して、それもですね、やっぱり2000台くらいたくさん集まって、その時は募金をしてくださいというよりは、とにかく阿蘇に来て、阿蘇を走って、阿蘇にお金を落としてくださいというのが、一番の理由でした。こうした被災地支援を謳うバイクイベントにはたくさんのライダーが訪れます。いろいろ熊本地震とか大変だったですけど、こうやって今バイクに乗れてることを感謝しながら、今日ピースライドに参加させていただきました。景色もいいし、いいとこなんで、ぜひ遊びに来ていただきたいですね、はい、めっちゃ盛り上がってるのですごく楽しいです。皆さんも遊びに来てください。ご飯もおいしいし、温泉もいいところがいっぱいあるので、ぜひ来てもらえたらなと思います。去年9月、福島県二本松市で開かれた復興イベント、福島モーターサイクルフェスティバルです。イベントには2000台以上が集まりました。一方、こちらは去年10月、滋賀県琵琶湖のほとりで開かれたバイクキャンプのイベントです。およそ60人の参加者の3分の1は女性です。主催は世界中をバイクで旅するエッセイストの小林百合子さんです。私にとってバイクは、自然とつながる道具だと思ってまして、なので、なんでバイクで出かけるのかって言えば、その時の季節を体の中にインプットするっていうのが楽しくて、移動手段としてバイクをいっぱい使っていると。キャンプイベントも、あと海外ツーリングもそうなんですけれども、女性と、あとビギナーと、リターンライダーさんが、マイペースにのびのびと楽しめる内容っていうのは、常にその軸はぶらさずにいろいろ企画していきたいと思ってます。焦らず自分のペースでトライして、で新しい扉をポンと開けて、で仲間を増やしていくっていう。女性は昔は後ろにしか乗らなかったのが、今はもう本当に彼氏がとか、また友達がの後ろじゃなくて、自分も乗るんだ、夫婦で2台みたいな感じで走られる方もよく見ます。なんかちょっと違う意味で広がりは見せてるような気もしますね。かつては走りにこだわる硬派な乗り物と見られがちだったバイク、気軽に楽しめる趣味のツールとして、その文化は成熟してきたようです。